ちのさん何持ってきたんですか？これはうん。缶の入ったパンと水です。おお、美味しそう。ね、鈴木さんは？鈴木さんは、うん、お水おと、水、すき家の牛丼と、牛丼。テレサ店の愛人です。牛丼と愛人見てみたいな。あ、どうぞどうぞ。ありがとうございます。牛丼は？牛丼で。おお。すごいね。後で俺にもくれよ。宮沢さんは何持ってきたんですか？僕は、携帯電話と、あと水ですね。さすがにね。しっかりするな。水だよね。大切だからしまったら。古川さんは何か持ってきたんですか？いや、俺は別に何も。真田さんは何持ってきた？俺はね、昔の恋人の思い出の写真を持ってきたんだ。見て。綺麗だろ。古川さんは子供の頃どんなことしてたんですか？そうだね、小学校1年の頃の話なんだけどさ、自転車で練習していたら道路の横の川に落ちたことがあるのを思い出したね。当時は子供用の自転車なんかないから大人用の黒い自転車で三角乗りで練習したんだよ。内野さんは子供の頃はどんな子供だったんですか？これはね、僕のお母さんは優しかったよ。お父さんは酒飲みで暴れては暴力を振るったけど、そんな時はお母さんはかばってくれたので嬉しかった。小学校の頃はお母さんに宿題を教えてもらった。お母さんは勉強は得意で僕は嫌いだったけど懐かしいな。そうそう、お母さんは料理が得意でいろんなものを作ってくれたな。いいお母さんだ。得意だったんですね。はい。皆さん、船が進みません。ヤギです。漕ぎましょう。漕ぎましょう。はい。
るところに木がありました。そこから何か不思議な音が聞こえてきます。あれ、夏の日、たくさんのカブトムシがいました。カブトムシは不思議な音を聞きながら大きくなりました。クワガタもいました。カブトムシとクワガタが飛んでいってしまいました。大木が鳴いている。鳴いている大木を見てコガネムシがやってきました。それを聞いたカブトムシが戻ってきました。喜んだ大木が歩き出しました。木が赤く燃え上がろうとしていました。そこには実がたくさんなっています。形も色も様々。でも確実に広がっていくように見えます。どこまで広がっていくのでしょうか。赤が見える炎のように。天まで届け。燃えながら届け。遠くで誰かが呼んでるよ。ああ、あの人だ。あの人に違いない。あの人覚えているのかな。覚えていてくれたら嬉しいな。仲間を探しに行こう。そう言って言ったきりだ。僕のたった一つの赤い実をその人にあげよ地面から幹を通って風が吹き上がっています。その風は神秘的なもので光っています。光はさまざまな色を含んでさらに伸びていきます。う。また歩き出したいけど根っこが邪魔して歩けない。太陽が降り注いでいる。もっと燃えろ。天まで届け。ハグする。話す。お茶を飲む。マシュマロを焼く。一緒に小川を眺めよ実はずっと探してきたんだよ、君を。う。赤い実を一緒に食べよそしてまた喧嘩する前に別れよう。いいよ、そんなに喋らなくて。う。だからもう少し一緒にいて。生きてたんだ。それだけで嬉しいよ。手をつなげさせて。
様でしたね、内野さん。そうですね。不思議な島だったな。何だったの？だんだん暗くなってきます。何か話をしてくださいませんか？こういう話を今からするんだよ。公園で遊んでいたら子犬をひょったんが、自分で世話をするなら飼っていいってお母さんが言った。名前は太郎と俺がつけた。小学校から帰って一緒に遊ぶのが楽しみだった。3年ぐらいして太郎は病気で死んだ。朝起きたら庭で死んでいた。弟と妹と一緒に泣いたね。うちの庭に埋めてやったよ。その後は犬を飼っていない。死んだらかわいそうだから飼わないで決めたんだ。そんなことがあったね。そんなことがあったんですね。私は西村さんにこんな話を聞かせてもらいました。僕がまだ20代前半の頃、職場の盆休みや年末の休みには9時間かけて姉の住む町に行っていた。可愛い姪と姉夫婦に会うために。職場に帰る日、姉は僕のために大きな爆弾おにぎりを持たせてくれた。電車の中で食べてといつもお小遣いを入れて渡してくれた。姉の優しさを感じながら、時には仕事でつらかった時は涙を流しながら食べていた。あの大きな爆弾おにぎりをもう一度食べてみたいな。いいな。俺も食べてみたいな。原田さんも何か思い出されることありますか？まあ僕は川の話なんだけどね。昔母親が指輪を川に投げて、もう父さんと別れるって泣きながら言ったことがあるんだ。僕はそんなの嫌だって言ってさ、川に入り、母が指輪を投げたあたりを見つかるまで探したね。やっと見つけて指輪を母に持っていき、別れないで仲良くしてと自分の気持ちを素直に言ったんだ。その後別れることなく親でいてくれてよかった。何を見ても何かを思い出す。過去には未来があったけれども、今にはもうないからだ。もしかしたら何かを思い出したいんじゃなくて、何かを思い出したいだけなのかもしれない。
強いし寒い。わしが生きとった時代は6文銭じゃったわ。今じゃ600円。なかなか儲からんのう。おいしょ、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 みんなここへ来い。おいしょ、よいしょ。こちらはこの世からあの世へお渡しする渡し船です。ただいま600円で。600円でお渡しします。乗る人はいませんか？ただし、ただでは乗せられません。なお、帰りの船もございません。あしからず。この船はあと少しで扉が閉まってしまいます。時間があまりありません。どなた様も乗り遅れのないようよろしくお願いします。船に乗りませんか？乗りませんか？おい、はい、その船どこ行くんだい？この船はこの世からあの世へあなた様をご案内する渡し船です。乗りませんか？乗らないですか？いや、他に行きたいところあるから、とりあえず他の人は乗ってみてくだ乗らさ。ないいんですか？乗りませんか？お金がないから乗らないよ。金がない。わしもないんじゃ。この服見て、もうボロボロで新しいの買いたいんや。だもんで誰乗ってくれませんか？そこのお嬢さん、お嬢さん、どうですか？このわしが優しく案内しますよ。隣の人に聞いてみてください。乗らないんですか？いいです。こちらの方はどうですか？いや、私にはまだ早いですから。乗らないんですか？なんか1000円ぐらいくれそうなんですけどね。残念です。よいしょ、よいしょ。こちらの方たちはみんなお金持ちそうなので出してくれそうなんですが、乗ってみませんか？どうですか？乗らないですか？もうちょっと。そうですか。遠慮がちな人たちですね。よいしょ、よいしょ、よいしょ。おやおや、こちらのお嬢様、ずいぶん弱ってるらっしゃる。乗った方がいいんじゃないですか？今日はやめときなます。いですか？そうですか？お顔に似合わず我慢強いんですね。そちらの方はどうですか？乗りたくねえよ。そうですか。元気そうですもんね。もう今日はダメかな。誰も乗らないんだ。これが最後です。あの絵の扉がもうすぐ閉まる時間です。この世からあの世へ600円でお渡ししますよ。どうですか？このじじいを助けてみません？どうも今日は嵐のせいでみんなこの世にいたい人ばっかりみたいに。今日は寒いし腹も減ったし、もうこれで帰る。もう時間もなくなる。またね、またどやされ。まい。
そういえばお母さんが初めて一人で店を持ったのがお好み焼きの店だった。夜になると子供たちを連れて店を開き、一番最初に休みも兼ねてお好み焼きを焼いてくれた。そのうちにお好みだけではお腹がいっぱいにならず、お母さんにもっと焼いてって言ったらご飯が出てきて、これと一緒に食べなさいって出されて満足していた。炭水化物プラス炭水化物のバランスの悪い食事だけど、その食べ方は忘れられないね。母が一生懸命焼き、その売り上げを父が持ってった。その様子が頭の中に焼き付いています。生き残ったら何が食べたいかな。そうね、俺はお母さんの酢豚が食べたいな。運動会や誕生日、特別な日しか出てこない酢豚だった。玉ねぎ、人参、ピーマン、豚の揚げたものが入っていた。お母さんが作ってくれた酢豚、生き残ったらまた食べたいな。何を見ても何かを思い出す。少なくとも昔には未来があったから。若くて健康だった昔を、何よりも未来がそこにあったから。お腹すいたな。お腹すいたな。腹減った。これ食べてないんだろう。発信機持ってきてました。発信機。発信機だ。元気だ。その発信機 SOS 発信できるかな。古川さんとやってみます。うん、お願いお願い。やってみて。あれ、皆さん、あれ、あそこなんか見えませんか。なんだあれ。ほらあ、ほら、あれ助けてくれるんじゃないかな。あ、本当だ。ほら、あるあるある。おーい、おい、助けてください。出るかい。お前。
宮沢と言います。ひろしです。内野です。古川です。声と音響を担当していただきましたそうです。本日はありがとうございました。構成演出を担当させていただきました花咲です。みんな緊張してました、すごく。でもすごく頑張ってくれて本当に良かったと思います。じゃあ改めましてどうもありがとうございました。